秒じゃが秒やった。いただきました。タイ。あら、すごいな。何？今日はいい日なのかな。いて。秒出てるな。よし。ありがとうございます。大ちゃん。すぐ水入れます。うわ、すごいすごい。もう釣れた。多いね。火星高いのかな。よっしゃ。なんかベイトもおるな。クラゲも出てくる。はい。はい。じゃあ、よっしゃ。おー、漏れとんな。いいよ。おー。朝場走る気おもろいな。あ、痛い。痛いですよ。おお、今日絶好調や。あ、綺麗なタイ。はいはい。はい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 。ありがとうございます。いいね。いいタイね。あれ？何それ？お、危ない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 よ。
なんか西の結構離れたところにいますよ。離れたところに、あれ平場なんですか。あ、そうなんですか。あ、ほんまですか。おああ、まだ早いですね。ああ、了解ですわ。わかりました。また戻ってくるんですか。アジ忘れるのですか。あなるほど。了解ですわ。はい、また釣れたら連絡します。はーい、お疲れっす。はーい。強たらこっちにた。いや、なんぽちゃん。お、すげえ。あ、すごいすごい。マジだらけ。
っち。あ、止まったか。止まったんじゃない。かけっぱなし3時間。オッケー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 。暑い。っていくんだけ。あるの？よかったな、大丈夫。負けてくるな、なんか今までの。